広告と作品の両方やっていく意義をお話します。ニューヨークでその写真撮ってたものを日本に帰ってきて2年後ぐらいに、写真展をやったんですよね。そしたらすごい結構いろんな人来てくれて、それでまたね自分を知ってもらう機会がすごい増えて、それですぐ広告にはつながったんですよね。当時自分はね広告の仕事月に1本あったらいいなぐらいな気持ちでいたんだけど、あれよあれよと運よく、増えてって、その時はもう、がむしゃらに広告の仕事をやってったんだけど、当時ねニューヨークでは作品しか作ってなかったわけだから、なんかこのまま広告をやっていくとすごい自分が消耗されてってしまうのかなみたいな思いも一つはあったというか、やっぱ自分がね写真でどういう世の中に視点を持ってどういう写真を残していきたいのかって考えた時に、やっぱり作品を作っていくことの大切さっていうのはすごいずっと感じながらやってたので、だから高校時代は CM プランナーになりたかったんで、そういう意味ではもともと広告が好きだったっていうのは良かったんだと思うんですよね。だからすんなり広告の仕事も考え方も広告の考え方でアプローチできるし、これが作家だけの考え方だけだったら納得いかなかったりやってられるかみたいなのはあったのかもしれないですけど、広告はもともと好きだったんで。このデリカシーの原型となるものはニューヨークで撮ってたんですよね。でニューヨークで自分のマスクをライフキャスティングで作ってもらって、で当時付き合ってたこのパンツを借りて自分のマスクにパンツをかぶせて物撮りをやってたんですよね。でそれがインターナショナルフォトグラフィーアワードとかで賞を取ったりとか、イアンっていうコンテンポラリーアートの写真雑誌で掲載してもらったりとか、割とパンツの作品がすごい評価があって、ちゃんと形にしたいなっていうのがあって、当時ニューヨークはもう冬が外に出るのがもう辛いぐらい寒いんで、家でできる作品ないかなと思ってそのパンツの方はやってたんですよね。だから割とそのポートレートのこっちの主軸とまた違うこっちの方が評価がすごい先についたというか、これも結局50人ぐらい日本人男性で自分の好きなパンツを持ってきてもらって、それをポートレート撮るっていうのは割と数年、これも 4,5 年ぐらいかかってできたんですけどね。日本の街並みとその肖像っていうのはニコイチで表現したいなっていうのがあったので、こうやってパンツをかぶった男性と東京の街並みっていう、これはもう東京駅でそのサラリーマンの街並み、こっちはもう渋谷のラブホ街とか、やっぱアメリカにいた時にはすごいイエスノー文化じゃないですか。なんかでも日本に来たらイエスノーというよりはとにかく曖昧にしていくというか、だからそこら辺の繊細さがあってこそ日本の文化が面白いのかなっていう意味でデリカシー、デリケートデリカシーっていう。でも自分の作品はもうとにかくやりきるというか振り切るというか、だからこれで本当に評価がなくても失敗してもそれはそれっていうか、こっちは多分僕の人生で写真集を何冊出せるか分かんないけれど、多分一番売れていいはずの写真集だとは思うんですよ。こんだけタレントさんがね出てて。で今やってる別のプロジェクトだと NHK の番組セットだけを無人のセットだけ、例えば「紅白歌合戦」も無人のセットっていうのも何年も撮ってたり、「今日の料理」だったり朝ドラだったり、とにかく NHK の番組セットを今アーカイブすることをやってるので、それもいつか、書籍ができたらいいなとは思ってはいるんですけど。そうですね、アーカイブして取り集めていった時に何か浮かび上がってくるものがあるなとは思うって
か、もう本当にこの中で出てくる阿佐ヶ谷姉妹の方が言ってたんですけど、人生は思い出作りのようなものって言って、いやもう本当そうだなと思って、だから日々思い出作りをしてるというか、